はい、こんにちは、ゆうかです。もう早速ちょっとタイトルからなんですけど、なんでパチンコでラッシュなしのね単発を引いてしまうかっていうのをちょっとね、今回乱数で具体的にどういうことをしてるかを検証してみたいと思います。で、先にちょっと3つだけ言わせてほしいことがあるんですけど、まず私なんですけど、開発者とかね、メイン基盤のね開発者とかではないので、正確なね情報をお伝えしてるわけじゃないので、そこだけまず注意してください。で、2つ目なんですけど、なんとなく分かる方は分かると思うんですけど、まあ当たり前なんですけど、パチンコ台、実際にホールにあるパチンコ台を打って、その私が今言う乱数とか数字ってどこにも書いてないので、わからないですよね。そう、判断できないと思うので、セグもそうじゃないですか。当たった後にセグが出るので、どれってその結局活用はできないので、そこはまず注意してください。お願いします。で、最後3つ目なんですけど、まあ今ね、お話した通りなんですけれども、例えばパチンコに実際に内部モードとかがね、プログラムの中にあったりすると、私が今乱数で出す内容とかってちょっと誤差が出たりとか違ったりするので、まあ、そこはちょっとまだわからないところなので、そこだけちょっと注意してください。お願いします。まあ、っていう話なので、まあ、一応今から VTR に変えますので、その内容で見てもらって、あ、今までこういうことが起きてたんだなとか、あ、もしかしてラッシュ単発とかもこういうことなのかなとか、まあね、参考になればと思いますので、最後までご視聴ください。それでは VTR どうぞ。はい。じゃあ、それではやっていきましょう。まあ、ちょっとね、題材としてガロをあえて出してみました。まず、通常時 319.68 分の1で、右打ちがまあ1分の1と。で、ラッシュが 50%。で、ラッシュ継続率は 81% となります。まず、これでやってみましょう。で、まず、乱数でまあ仮に直した場合なんですけど、まず、総数を 65,536 個にします。で、通常時 65,536 割ることの 319.68 イコール205と。つまり 65,536 個の中に205個の当たりがあります。で、ラッシュ付きになると、この205個の中の 50%、まあ割る2ですね。ちょっとおまけして103にしました。なので 65,536 個の中に103個のラッシュ付きの当たりがあるとまず仮定してください。で、まあ一応余談なんですけれども、まあ一応確率としては 65,536 分の103になりますので、65,536 割ることの103イコール636分の1でラッシュに突入するというふうに覚えててください。で、早速乱数の抽選番号なんですけれども、まず大当たりの番号が1番から205番。で、ラッシュありのものを1番から103番と仮定します。で、ラッシュなしを104番から205番と仮定して、この右にある乱数で抽選してみます。はい、それでは始めていきます。で、今回は1000円で20元もあるイメージで進めております。で、実は結構ですね、惜しい数字は引けてるんですよね。で、例えば、アマデジの99分の1なんかだと、65,536÷99 なので662個当たりがあるんですね。まあ、つまり1番から662番まで引ければいいんですけれども、まあ、正直ね、約65,000個外れがあるので、もう200番でも600番でもあんま変わらないですよね。お、当たりましたね。で、今回は145番なのでラッシュなしですね。で、投資22,000円で単発、なかなか辛いですね、これ。まあ、ということで気を取り直して再度チャレンジしてみましょう。まあ、大体ね、このぐらいで、お。で、今回は73番なので、ラッシュありですね。で、ついでなんで、このままラッシュ中の乱数の抽選番号も決めてみましょう。はい。じゃあ、それでは右打ち中のですね、番号を決めていきましょう。で、まず、継続ありが 81% なので、65,536 かけることの 0.81 イコール 53,084。なので、1番から 53,084 番までを継続ありとします。で、継続なしは、19% なので、65,536×0.19、つまり 12,452 ですね。なので、53,085 番から 65,536 番までを継続なしとします。はい。それでは実践していきましょう。で、まずカウンターなんですけども、20個ではなくてですね、1個で抽選していきます。で、本当のガロ打ってる人わかると思うんですけど、多分私が今からやる抽選とは違うと思います。何が言いたいかっていうと、保留1抽選をしてないと思うんですよ。例えば何個か保留が入った後に3、2、1、大当たりっていう風に、1個の抽選でやってないですよね、ガロって。
なので私が今からやる抽選っていうのは実際若干異なると思いますので、そこだけあらかじめご了承ください。それではやってみましょう。いやこれ 81% やっぱ嘘ですね。こんなのホールでされたら、それは遠隔疑う気持ちわかりますよね、本当に。はい、お疲れ様でした。では結果発表ですね。まず試行回数が10回で、これカッコ11回になってるんですけど、途中でね、1回2連当たっちゃってるんでね、ちょっと11回にしております。で、トータルゲーム数が4750ゲーム。投資金額で言うと237,500円。これ1000円で20ゲームの計算ですね。で、ラッシュ回数が4回、単発が6回で、カッコ7回にしております。で、ラッシュ確率が、4750分の4なので1188分の1。単発確率は4750分の7なので679分の1となりました。はい。で、改めてですね、まあ、先ほどの、まあ、約11回分なのかな、見てみた結果なんですけど、まあ、ホールで見るようなデータと、まあ、ほぼほぼ近いんですけど、これちょっと真ん中やばいっすね。3.5 回目から7回目。これ、82,500 円ぐらいかかってますよね。で、単発でしょ？これはひどいですね。ボーダー20で回して、これ相当負けてますもんね。まあ、ついでなんでね、一応結果の内容からですね、まあ、投資金額とかを見てみましょうか。まず、トータル4750ゲームで、ラッシュが4回、単発がまあ7回ですね。で、投資金額が237,500円。これがまあ1000円で20ゲーム回った状態です。で、単発400玉かけることの11回。で、これ最初の初当たりを含めてますので、4400玉、17,600円になりますと。で、この投資金額237,500円引くことの単発分の17,600円を引くと、219,900円と。なので、219,900円割ることの1400玉、5600円なので、これひどいですね。39連。で、必要連チャン数が39回なので、大当たり回数今回4回だったので、マイラッシュ 9.75 連してくださいという計算になります。これはかなり無茶ですね。無茶ぶりですね。平均 4,5 連なのにね、これ倍ぐらいいってますね。はい、それでは最後まとめていきましょう。で、今回ラッシュ確率は4750分の4なので、1188分の1。なので今回ラッシュを1回当てるには最低 59,400 円必要でした。で、単発連続回数は5連続なので最低 82,500 円必要でした。で、これはボーダーで言うと1000円で20ゲーム回る計算ですね。で、こちら下も同じです。単発確率は4750分の7なので679分の1でした。なので最短初当たり確率は679ゲームなので最低3万4000は必要でしたよという結果になりました。とは言ってもですね、別にこれガロに限らず319のミドル大体こんなもんです。別にこれガロが悪いわけじゃないですからね。大体このぐらいの総数になりますよと。で、これよりも指数が良くなればなるほどおそらく勝ててると思いますので、まあこれちょっと悪い見本だと思っていただければいいのかなと思います。で、これちょっとおまけなんですけど、1日にですね、パチンコで通常ゲーム数、回せるゲーム数はどれぐらいですかっていうと、まあ機種にもよるんですけど、だいたい2000ゲームくらいかなと思います。
で、そうすると、さっきの5連続単発で1日終了っていうのがザラにあるんですよね。で、82,500円ぐらい、ハマってましたよね。それかけることの、まあ、2日やれば、まあ、逆に5回ハマって、5回ラッシュだとしても、最低165,000円ないと、負けた分を元に戻すのは難しいってことですね。しかも、釘はボーダー20で同じ状態で2日間打ち通すっていうので、これ結構難しいと思うんで、皆さんはあんまり無茶しない方がいいと思います。はい、ということでいかがだったでしょうか。なんか最後はね、すいません、お勉強会みたいになっちゃいましたけど。まあね、見ていただいた通りですね、あんまり無茶しないようにですね、まあこれ参考にしていただいてですね、まあパチンコ楽しんでください。はい、改めましてチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それじゃあまたお会いしましょう。じゃあね。